ただいまの次、川面方言館の段、はい、務めまする太夫、豊立路政太夫、三分、掛川宗介にてあり務め、おやりと。
鎌倉殿のご戦技強く身の置どころなかりしに遠こも者の弟子川面方言にかくまわれ心ならざる春を迎えしばらくの命とつぐ我が生命を譲りしその方命全くあること我が分のまだ尽きざるところおほ頼もし喜ばしその右り預けたる静かはいかがなりしぞと御尋ねありければただのいぶかしに受けたまわりこは存じがけなき女をせ八島の悲劇一時に滅び天下一党の勝ち時を挙げたもんを折から告げくる母が病気着こし飯を呼ばれ恩にとば賜って本国ではへ帰りしは去年3月ほどなく別れし母が地無院吉無二河川の貴族地おこづき破所のふぐという病となりすでに命も危うき半ばご兄弟の女が避け堀川の御所も楽と受けたまわる口虫さ胸をいるほどおもる病気無念さ余って腹切らんとは存じしかどせめては主君の恩感ばせ今日の萩し立てまつらんと念願かなえて本福遂げうい立ちの長旅忍びの道中つつがなくこの館におんにりと受けたまわりただいま参った忠信にせぎ右を賜りしいや静か御前の小豆師団のご城の趣かつもって身に覚えそごらわずと言わせもあげず騎馬屋の大使をいやはとぼけな忠信堀川の館を立ち退きしとき折よく汝国より帰り静かが汝を救いしゆえ我が木瀬長を汝に与え黒子義経というせぎめぎを譲り静かを預け別れしその方世になき我を見限って静かを鎌倉へ渡せしな義経がありか探しに来たかただいま国より限りしとはまざまざしき偽り表裏漂白してもうつけの義経たまからんとは水産なり宇宙西の人がいめあれひっこくって面白させよ金にするがと腹立ちの声にかけくとに人の勇し裾ませおって忠信が読んでめてにすおり打ちかけいさいあれにて磨きにたさあ腕回せしのも忠信静か御前のお見行くへ右白に白状せよただし踏んづけ生かけもか拷問して言わしょもかさあどうじゃどうじゃと背にかけられてせん刀差し添えともに投げんなし両人もあったそこつすないや待てとは正しい言い訳あるかさあ聞こうさあなんとに何の最中静か御前の御友申し白御病へ忠信殿恩にれなりと奏者が声に人々仰天何忠信がまた来たとは合点よ数と聞きもあげず
以前のただの没立ち上がりいやは我が名も語るは何でもくせ者ひっくくって大将への面パレせんと駆けゆくをいやならぬ戦議の済むまで動かさぬと亀木が向こうをさあさえたりいやはさなせその苦労忠信これにある上にまた忠信が静かをどわぬ何にもせよしさいぞあらん変死も早くこれへ通せおっと亀井は次の前へ我が身危ぶむ忠信目して様子我が君が懐かしやと一目問わずすがりつきおいしゆかしのためだめを涙の色にしらせけりおほう女心に嘆くはことあり別れしとき言い聞かせしごとく人の情けに預かる義経輪廻汚き振る舞いならねばつれなくはもてなしたり忠信を堂々とやいずくにありと尋ねたまえはたった今次のままで連れ立ってまいりしがここへはまだかと見回し見回しそれでもはよここへ来てりゃ一緒にお目にかかるもの
表망하지 나人ではあると恨み打ちなることはに不信一枚張り死ぬをただと我が君もそのごとく覚えなき恩尋ね拙者めは今の先出羽の国より戻りがけ去年おいとば申してからお目にかかるはただいま初めてあの人のじゃらじゃらと天狗なことはかりおいよ天狗でなし大真実あれまだまおで騙すのかと何言葉のうち立ち戻る亀井の六郎静かさまどもどもの忠信ひったできたらんと存でしところ次の間にもありやまさず玄関長屋諸々父母を訪ねても愛しれずぞもろもと申すに心迷わせたまこれ静かここにおるはその方を預けたるただのもならずただいま国より帰りしと物語するうちただの静かをどうどうとの案内になるうちにも見えざるは不審者面的にたる偽物ならずや静か心がつかざるかと仰せのうちにただのむつりずりとうちながみどうやらそうおっしゃればこそでも何も違うであろうお待ち遊ばせやそれかおそうじゃ思い当たることが君が肩身と別れし時賜りし初音の鼓みご覧なそばせこのように肌身も離さず手に触れてただの解放受けやわた山崎恩らの里ところどころに身を忍び
びたびにただの部下いらぬこともなくその根を藩に頼ることも本にささの過ぎた人同然打ちやめばきょろりと何気ない顔つきはまあよくよく鼓が好きそうなと初手は思い二度三度よたび目にはでも変わったことまたいつか目は不思議立ちもたび目には怖ぎ立ちそれよりはうたざりしが君はここにと聞きつけて心せく道ただのぶにはぐれた時つにのことを思い出し打てば不思議や目の前に来るともなく見えたるは女心の迷い目かと思って連れだちきたりしにまたこの死にはどうぞいのと申しあぐれは義経公鼓を打てば帰り来るとはそれとよき戦議の近道静かそちに言いつけるその鼓を持って堂々した忠信を戦議せよ怪しいことあらばこの刀でと投げんだし我が手で打たれぬ鼓の両門それを逆なで一本くまんはや鼓打て打てと言い捨て奥に入りたまえば亀にするはもうただのに必須東西ただいまの切り相務めまする太夫豊竹島太夫三県豊沢富助黒引豊沢良治にて相務めます東西
でありとみし人のみのえゆかし伺い君の仰せを受け手に取り上げて引き寄す新規新ないまでの調べ結んでどうかけて手の内締めて肩にあげ手品もゆらに落ちならす
사도 다다노 실루강아마이니 료테요 저기 내니 기기도레시 소노레 수아야도 미래도 붙이야마르 나오모의 우수 시라웨 노네이로 기기리 밑에 돌로 시즈카 오리 오시토 스즈미 오야메 오소카 따따다 노우돈노 왕아키미사마 노마치카네 사사오코이에 나닝게 나키 고토마니 아또와 이나가라 자오다치오 쿠레테 사시오 츠누쿠 유단 미소마시 킬레스 거르워 시라니 너다 민나키타 미사니 코와 납두다사르르조 동아메라데테 키텐노아라이 아노시토노 교토이 가오 사시우리노 시즈강아마이 미요 또교이 아소아스유예 야시 마노이 구사 무능하다리 마이노케이 꽃도 쭈쭈미오 하야메 각도대 겐데에 이름이다래 군내와 궁아지에 궁아와 이소에 왕이요새 우치이대 우치나라수 스미님 맞다 먹히기 대연낸 타와이 못나기도 꼬러워 다다노워 야나도 더 막히게 가거려 다치니 그 와이내가 이공을 누고 치케이를 가고다시 가도터리 나기 또고 아때다 마시무치니 길을 누보이 가테나시도 가다나 타고 대낭게 스츠레바 니세다 나도 몰라서 아하구요 오세와 오겠다 시간가시니 이와츠와 코와시대 이와서도 스즈미 옷돌이 하다 못다도 가요와 기운에 사기니 우치 다테라르테 아야바리 달로 타다 너버니 수점이 우치 중에서 하군요 사또 츠네 요새라를 입고 있도 고도와 나구타다이
頭をもたげ初音の鼓手に取りあげさあもうやうやしく日まで隠しようせ人に知らせぬ身の上なれども今日国により帰たるまことのただのにご不審かかり何となるゆえよ温どころなく身の上を申し上ぐる始まりはそれなるはねのつづみかむけの行大事に雨乞いありしときこの大和の国に千年こる目狐お狐二匹の狐を借り出しその狐の生き川を持ってこしらえたるその鼓雨の神をいさめの神ら火に向こうてこれを打てば鼓はもとよりのみのおっと狐は陰のけだものゆえ水を起こして降る雨に民百姓は喜びの声を初めてあげしよりはねの鼓と名付け多分その鼓は私がおや私めは
その鼓の子でござります。語るにずとこあげたち騒ぐ心をし沈めそなたの親はこの鼓の子じゃと言いやるからはさてはそなたは狐じゃのなるほど。雨の祈りに二親の狐を取られ殺されたその時は親子の差別も悲しいこともわきまえなきまだ子狐もう家族ほど年もたけ鳥居の数も重なれど一日親をも養わず海の恩の送らねば豚狼にもおとりしゆえ6万四千の狐のギザにつきただ野狐さげしまれかんながりの願もかなわず親に不幸な子があれば畜生よ野良狐と人間ではおしゃれどもう鳩の子は親鳥より枝を下がって礼儀をのおえカラスは親のやしない育み返すも皆子通りでさえその通りまして人の言葉に通じ人の情けも知ろ狐なんぼぐちむちの畜生でもこうこうということを次第で何といたしましょう次第で何といたしましょうとはいうものの親はなしまだも頼みはその鼓千年幸古い徳には川に魂とどまって性根入れたはすなわち親付き添うて守護するはまだこの上の高校と思えどもあさましや緊張に止め置きたまえば百万人とのいの番恐れあればより疲れ
のみもつのはもきれ果てしは前世に種を摘みせしぞ人のためにあだする者狐と生まれくるという因果の教文おだめし日に三度世に見たびごぞしぼるしの涙帰ると見よる血液は胸君も天道様のお恵みで不思議にも初音の鼓義経公の御手に入り代理をいずれは恐れもなしあぶれしや喜ばしやとその日より付きそうは義経公のおかげ稲荷の森にて忠信が有山様との御悔やみせめてご恩の送らんとその忠信になり代わり静様のご難儀を救いましたご褒美とあってもったいなや畜生に清和天皇の婚姻元九郎義経という御生命を賜りしはそら恐ろしき身の妙がこれというも我が親に孝行が尽くしたい親大事と思い込んだ心が届き大将の女を下されしは人間の顔を受けたものでいよいよ親がなお大切変身も離れず付きそう鼓静様はまた我が君をおいしと調べのおっと変わらぬ音色と聞こえれどうもこの耳へは二親が物言う声と聞こえるゆえ呼び返されていくたびか戻ったこともござりました。ただいまの鼓の音は私ゆえに忠信殿君のご不信仰をもってしばらくも中心の苦しますは何時がとがはやはや帰れと父母が教えの
力なく元の古巣へ帰ります。今までは大将のお目をかすめしだお情けにわしづか様お詫びなされてくださります。縁の下より伸び上がり我がおやつ摘みに打ち向かい交わす言葉の知り声も涙ながらの糸まごい人間よりは親父様お言葉を背きませず私はもうおいとま申しますとは言いながらお名残を叱るまいかお名残を叱るまいか二親に別れた折は何も知らず一日経つにつけしばらくもおそばにいたい海の恩が送りたいと思い暮らし泣き明かし焦がれた月日は400年雨もゆえに殺されしと思えばてる日が恨めしく曇らぬ雨はあんだ願い可能が嬉しさに年月なれしつまぎつね中にもうけしわがこぎつね不憫さ余っていくたびか光る心を貪欲にあれのに捨てていでながら上はせぬかこへはせぬかもし狩人に取られはせぬか我が親をしとうほど我が子持ちゃどこのように我を慕おうかと暗示過ごしがせらるるは切ってもきれな輪廻の傷な愛弱の鎖につなぎ止め
一年経つや経たず稲とあるとてなんとあっと申していなれましょうかい。あっと申していなれましょうかいの。お言葉そぶかが不幸となり尽くした心も水の青は切なさが余って帰るこの身はなんたるまだせめてもの思い出に大将の玉はたるげこれを我が名にしてませ松代呼ばるるともこのかな足さはなんとせん心を推量したまえとないつくどいつ身もだえしどうして泣き叫ぶは大和の国の元黒狐と伝えしも静かはさすが女彼がまことに目も潤み人間の方に打ち向かい我が君それにましますかと申すうちより障子を開きおお詳しく聞き届けしさては人にて中りしな今までは義経も狐とは知らざりし上の心とありければ声を女だれライオンなし大将しおがみくしおがみ座を立ちは立ちな鼓の肩を懐かしに見返り
みしとめおぼろに見えざれば大将哀れとおぼしめしあれよびかえせつづみうて根につれまたも帰り込むつみとありけるに静かはまたも取り上げて打てば不思議屋根はいでずこれはと取り直し打てども打てとと怖いからにじっともぽうとも落とせぬわさては魂残すこの鼓み親子の別れを悲しんで根を止めたよな人ならぬ身もそれほどにこゆえにものを思うかと落ちしおれば義経公我とても生類の女への説気味に迫る事実の子もなき父よしとも長田に歌れ味のよりともにと身を再会のちしずみ中金あだなるおにこしみ親ともも兄親に見捨てられし義経がなお譲ったる元九郎は前世の具我も具そうもいつの世の縮小にてかかる強引なりけるぞ身につまさるる涙に静かはと泣き出せば目にこそ見えね庭の思わが身の上と大将の御身の上を一口にはもったい涙に元九郎保ちかねたる大声にはいと叫べばあれとは姿を包む春が過ぎ晴れて形を義経御座を立ちたまい手から鼓取り上げていや元九郎静かを預かりながらの解放を言葉には述べがたし金利より賜り大切なものなれどもこれを何時にいさずると差し出したまえば何その鼓を下されんとやは
しとおたおやつずみご期待申さず頂戴せん上々かきご恩の礼今より君の影身に沿い御身の危うきその時は一歩せぎ立てまつらん返す返すも嬉しいやな身の上に取り紛れ申すことを怠ったり一産の悪相場ら今宵この館を用心にせんと企てたりおし寄せさするまでもなし我が天辺の通力にて舅を残らずたまかってこの館へ引き入れ引き入れ縦割り車切りまだ一時に話しときおでかくなは十分あるいは右下左下上を払えばしぶって受け裾を側が左と飛び検証をしによってあげたりあげたり音的入れてこの忘れし必ず抜からせたものと鼓を取ってないをなし友がごとくに行く末の後を